冬の夜空でベテルギウスが突然暗くなりました。2023年12月12日、オリオン座の左上に輝くベテルギウスで歴史的な天文イベントが発生しました。リアルタイムで捉えた動画では、ベテルギウスが一瞬暗くなる様子が確認できます。ベテルギウスは赤色超巨星で、冬の大三角形を形成し、美しい冬の夜空を演出しています。しかし、2019年、ベテルギウスは急速に暗くなり始め、約 60% もの高度を失いました。天文学者たちは、この光の現象が超新星爆発の前触れではないかと注目しています。小惑星レオナによってベテルギウスが隠される現象は、全世界で史上初めてのことでした。超新星爆発を起こすと、数週間にわたって夜空を明るくし、地球からも明るく輝く姿を見ることができるでしょう。天文学の発展により、宇宙の謎を少しずつ解き明かしていくことができます。